や、あのやり直して繰り返してをずっとあのやってる、そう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 ループものっていうか、あのそうそうそうループものだから、映画でいうところの、そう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 ループものだから、そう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 いう感じだから。まあうまくいかない時のなんかあのもどかしさとかもあのしんどさみたいなのはすごい来るよね。うん、すごい来る。あのね、あのね、まあ、これあのね、あの言葉では説明するけど、まあこういうことをやろうとしてるんだけど、言葉で説明するけど、一箇所マジであのね、頭おかしくなるようなところがあるんだけど、あのね、一箇所だけ、あの、軽くネタバレすると、ネタバレしたくない人はね、あの、あーって言っててくださいね。一箇所だけあのね、そのヒロインを救えなくて家に帰ってそのお世話になっているところに帰った時に全部が凍ってしまっていてもう絶望にこう苛まれている時にその主人公の首が飛ぶっていうあのねあのシーンはねあのシーンはねあのねやむよやむやむ本当に結構なんかうわーって思いましたあれはやむ、うん、ね、やばいですね、うん、ね、なんでそういうことになってるのか見てね、あの見ていただけますね、見ていただけると思いますけど、まあやむよ、あれはやむ。あ、すごい衝撃的なシーンです、うん。そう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 。で、それとともに音も何もかもがズバッ消えるんだよね。そうそう。え、あれみたいな。そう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 。っていうあの物語のところもあるんで、あの。実際俺言ってるけど絶対見た方が来るんで見てもらった方がいいかなと思いますけどね、はいね、うん、タレノさん、たくさんコメントしてくださいね。なんならタクにやっつけても構いません。どういうことやっつけるっていうこと、まずさん漫画業界からいくらかもらって YouTuber 違います。違います。あ、羨ましい。いいな。違います。その仕事くださいよ。うん、違います。ね、うん、ね、ただでもあの向こう理想はね向こうから紹介してくださいって言われるようになるとかね、うん、チャンネル登録者数とかがあって向こうからあのうちもやってくださいよって言ってくれるようになるこうなるのが一番あの理想ではあるよね。俺の中ではね。うん。ただ君暴走中すいません。暴走。タレさんたまにモエツさん暴走するんで一服でもしてください。それが終わる。もしじゃあこうバーンと拳を上に。どういうこと？上じゃねえよ。ね。森田さんはたまに暴走するので、一服でもしてる。それが終わってぐらいに暴走終わってるもん。ね、それならチェックを。マーさんありがとうございます。のんびり観覧させていただきました。ありがとうございます。冷たいビール飲みたい時期に季節になってきました。買いましょう。そうだね。うん、ね、森田さんの、冷蔵庫で暮らしてみたい。いや、なんで？冷蔵庫で暮らしてみたい。ジムティなかなか使えますよね。そうだね。本当に使えるんですよ。本当に使えるんですよ、タラさん。はい、冷蔵庫の中なら、夏は快適に暮らす。いや、まあ、快適に暮らせるだろうけど電気代半端だ。はい、ね、うん、脳が震えるね。あの、そうね、はい、ダラさんはジモティ詳しそうだからアドバイスゲナハル。いやいや俺も詳しいよ。ただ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 迷ってるだけだから俺は。使い方は詳しい。何個か俺もジモティで手に入れてるし今使ってるソファーも手に入れてるから。そうそうそう、友達からちょっと評判を聞いたぐらいです。抱き合わせ。今日いないけど。あ、そう。あ、そう、うん、いや面白いんだよ。一回見てみると面白いんだけどね。本当にね、シュタインズゲートとかも面白いからね。面白いです ね、うん、ね、いいね。アニメの話しか分からない。ていうか若林ちゃんさ、声優さんなんだから結構詳しいんじゃねえの。あー、でもこっち来てからテレビないんであんまりですね。あ、そうか、テレビないっすよ。漫画とかの方が見てるかもしれない。それこそ、その今ほら小説家になろうとか読んでるんで、はいはいはい、はい、アニメになってるやつの原作の方だけ知ってる感じですね。あー、なるほどね。じゃあ誰が何の声どの声優さんが誰の声やってるか知らないの、あんまり。そんな知ってますよ。ボトムズのノッチナさんとガンダムのギレンザクも同じ人でしょ。知ってる人はいいんだけど、やっぱね、ペテさんにやってる人は声優さんもね、すごい人気な人だから、うん、SAO のね、キリト君っていうのやってる、ね、バウアーファラオとね、あの人とかね、忘れちゃったっけ、いい名前。ね、あの人ね、あの人ね、そう、忘れちゃった、本当に。たまーの同じ人だしね、そうそうそう。つぐつぐ。
松岡さんがやってるんですよ、ペテさんって、うん、あの知ってます松岡さん。わかります。そう、あの大好きです。そうそう、もうすごい女の子にものすごく人気な声優さんですね。そうですね、一番人気な。結構ね、つぐつぐでございます。つぐつぐでございますね。うん、ね、そういろんな人がやってるね。だからあのリゼロとかもね、本当に声優さんもすげえ豪華なんだよ。めっちゃ豪華ですね。声優さん最近のものは全部声優さんすごい豪華じゃないですか。豪華、すげえ豪華。ただでもね、あの同じクールで主人公が同じ声っていうのが結構ある。ありますね、確かに。最近ある。本当にある。本当によくあるね。それはよくあるね。まあ、つぐつぐはすごい、ただでもね、ペテさんやった時楽しかったって言ってたよ。なんかそのあれ見たら。あのつぐつぐ結構ね、イケメン系の声ばっかり、声ばっかり やる人だったんだけど、だからペテさんがそのペテさんやった時にやっぱ楽しかったって言ってたね。ね、だからそこら辺ぐらいからかな、結構ね、悪役みたいなの結構つぐつぐやってることが多い。ね、あのこの間この一個前の期でやってた、インフィニットデンドログラムってやつでも悪者やってた。し、ダーウィンズゲームってやつでも悪者やってた。そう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 。悪者ばっかやってたね。ハマっちゃったんですよね。そうそう、ハマっちゃったのかもしれないね。みんな死んでしまえよみたいな感じでやってた。好きそう。そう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 。ね、はい。ちょっと待って、見てみます。ありがとうございます。竹野さんすいません、タンク探してもらってます。テレビ買うと、あるテレビ局から買いましたねって強制入らされて面倒だからね。あ、消えちゃった。消えちゃいました。はい。ね、ごめんなさいね。そう。みんなね、あ、そんなにあれかな、そんなにアニメは興味ないのかな。だからこういう人たちにね、そういう、なんか一回その、見て、こう、の、もらう、た方がその伝わるんだよな、面白さというかね。うん、そうですね。結構垂れ流して見るぐらいなら好きみたいな方もいますよね。そうね、うん、興味ないけどとか。そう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 、本当にそうなんだよね。うん、少々お待ちくださいね。ちょっと和菓子君も切れてますね。はいね、うん、どうなんだろう、アニメ結構見る人とか結構いるのかな。安田さん、こんばんは。こんばんは。こんばんは。高評価でびっくり腰で。なるほど、ありがとうございます。高評価ありがとうございます。はいね、ズームが止まってしまいましたっていうラインが来てますね。ね、今入ってきました、ね。びっくりですよね。安田さん、ご無沙汰してます。ですね、はい、ご無沙汰してます。安田さん、強制退場かな。まさかの、まさかの、うん、ね、逆になんかその好きなアニメとかあります？私結構ハイキューとか、あー、フリーとか、あれだ、あのスポコン系好きな、スポコン系結構好きですね。そうですね。うん、なんか女性結構スポコン系好きな人多いよ。好きですね。あとはアイカツに最近すごいハマりまして、一期からすごい見てますね。あ、なるほど。